ラスから必ず流れてマイナス方向に流れる、ね、いうことです。ここは例えば100ボルトの圧力をかけることで電気が流れますということです。これが直流で、直流の記号は知ってるからお前やってるでしょ？直流？直流？